はいどうも、七色ガンプラ部です。今回レビューしていくのはこちら、エンダー 5S1。 高速印刷、そして高温のノズルヘッドやベッド、そして究極の安定性を謳ったハイエンドモデルです。今回はこちらを組み立てからプリントまで過去のモデルとの比較と行いながらレビューしていこうと思います。さあ、それでは組み立ての準備を行いながらスペックを確認してみましょう。印刷サイズは 220×220×280 ということで、 S1 シリ、エンダー 3S1 シリーズよりはやや大きめの印刷を行うことができます。レベリングセンサーはもちろん CR タッチ搭載ですね。このあたりはもう今では標準装備になってきてますけども、こちらも上級機ということで抜かりなく装備されております。スライソフトはクリアリティスライサーを、メインとして各種スライサーを使用することができます。ヒートベッドの温度がですね、110度まで対応、またノズル温度が300度まで対応ということで、これまでのクリアリティ製品の中では最もフィラメントの汎用性が高い機種ということになります。積層ピッチは 0.05 から 0.35mm、精度を気にされる方、積層根を気にされる方は積層ピッチ細かい方がいいと思われるかもしれませんが、実はですね、これ結構難しくて、積層ピッチを細かくするとその他のパラメーターをかなりバランス取ってあげないと綺麗にならないんですよね。このあたりもね、実際のプリントの状況を見ながら軽くねお話しさせていただこうかなと思っております。さあ、エクストルーダーですが、こちらも安定のダイレクト式エクストルーダーですね。なんて言ったらいいんでしょうね、フィラメントを送る装置がノズルの一番近いところについていると、そんな感じに思っていただければ結構です。当然フィラメント切れを感知するフィラメントセンサーも装備されております。メインボードが 32bit 静音タイプということで、非常に処理能力の高いメインボードが搭載されていることで、高速印刷、高速処理可能になっていると、そういうことですね。で、対応言語なんですけども、残念ながら私のところに来たモデルは日本語対応はされていませんでした。今後の、対応に期待ですね。さあ、動画の方ではね、順次組み立てを行っています。基本的に組み立てに難しいところは全然ありません。説明書に従ってボルトで順番に止めていくだけですね。説明書をしっかり読んで組み立てましょう。七色ガンプラ部、外枠が組み上がったので、今からですね、 Z 軸、上下方向の軸ですね、こちらとヒートベッド、こちらを合体させていくんですけども、説明書にあるように、何かしらね、台になるようなものを置いて、そこに立てかけるような形で作業するのがいいと思います。もしね、2人で作業することができるのであれば、片方の方が支えていればいいと思うんですけども、なかなかね、 3D プリンター2人で組み立てようなんていう方はあまりいないと思いますので、説明書通りに箱の上にベッドを乗せて、 Z 軸のスクリューを回して高さを調整して、上からボルトで締めていくのがいいんじゃないかなと思います。すいません、ちょっとね、体の方がかぶって非常に見にくいとは思うんですけども、やっていることは伝わるかなと思います。その後ひっくり返して底面から補強パーツをつけていきます。この辺りのね、補強パーツのしっかり具合というのも一つポイントですね。続いて、今組み立てた Z 軸とベッドを一体のままでフレームの中にはめ込むんですけども、これはね、ちょっとコツがいります。もちろんね、そのコツも説明書に書かれているんですけど、まずですね、斜めにして下側、足の部分を先にフレームの中に入れてしまいます。その後ですね、フレームを少し持ち上げて斜めにすれば、フレームの中には入るんですけども、これもね、ただフレームの中に入れるんじゃなくて、固定位置にちょっとパチッとね、ピタッとフレームにうまく Z 軸のパーツがはまるような部分があるんですね。そこを探りながら少しずつ少しずつずらして、ちょっと重たいんで大変なんですけど、ピタッとはまる位置まで持っていけばフレームを下ろしても大丈夫です。これがピタッとはまれば、あとはボルトで締め込むだけ。これまでの組み立てと全く同じですね。七色ガンプラ部。さあ、フィラメントホルダーとね、あとね、補強用の部品が2つあるんですけども、そちらをフレームに組み付けたら配線作業ですね。まずはエクストルーダーの上部から差し込んでいきましょう。で、周辺の方へ進んで順番にね、各所コネクターを挿していくんですけど、このモデルもコネクターはその決まった箇所にしか刺さらない形状になってますので、刺し忘れさえしなければ刺し間違いはないと思います。説明書に非常に細かくね、図解してくれてますので、各モーター、それからヒートベッドの電源だとかね、
そういうところに順次差し込んでいきましょう。配線が余ることはありませんので、全部差し込めば OK です。今回もね、配線にタグがついてますので、そうそう差し間違えることもないかなと、そんな風に思います。最後に、電源ですね、 115V に必ず設定してください。それでは電源の方を入れていきましょう。さっきね、紹介した部分以外にも配線を止めるクリップだったり、タイラップだったりね、そういうのいろいろついてるんで、説明書に従って細かいものを取り付けたら電源オンです。クリアリティの UI はですね、割と機種ごとに微妙にデザインが違うんですよね。ただ大まかな範囲で全体的に使う項目っていうのは同じなので、なんとなくでできるんじゃないかなと思います。一応ね、手順書いておきますね。こんな感じでレベリングからまずはスタートです。まずは上の方ですね、 AUX って書いてある方ですね、こちらのレベリングが先になります。補助レベリングなんですけども、まあ、要はセンター1点でまずは最低限のレベリングを行おうというやつですね。いつも通りコピー用紙を1枚挟んで調整していきます。調整の際にちょっと注意しないといけないのは、これまではエクストルーダーを上下させて調整してたんですけども、今回のこの機種に関してはヒートベッド、こちらを上下させて調整しますので、隙間を作ったり隙間を狭めたりする操作がこれまでのエンダー3シリーズと逆になりますので、ここだけはね、注意してください。それさえ分かっていればやることはそれほど難しくありません。これまでと全く同じです。さあ続いてオートレベリングですね。オートレベリングというボタンをタップしてスタートを押せば自動でレベリングをやってくれます。このオートレベリングは何をやっているのかというと、先ほどの中央1点以外の他の場所、ヒートベッド上の他の場所の高さがどれぐらい中央に対してずれているのかっていうのを CR タッチを使って観測してくれているわけですね。まあ、このあたりの設定、動作の流れはエンダー3シリーズと基本的には同じです。オートレベリングはちゃんとやってくれるんですけども、今回の機種に関しては、説明書を見ると、この後 Z 軸の調整をやってくれって書いてあるんですけど、ちょっとね、詳細が書いてないんですよ。なので、こちらとしてはおそらくこれのことを言ってるんだろうなということで、ヒートベッドの下のダイヤルを調整して、中央、最初にあった中央1点以外の周辺の4点、この4点に対して手動でのレベリングをやっています。これまでもオートレベリングだけでは追い切れないようなズレがあった場合には今までやってたんですけども、今回は最初からこれをまあやった方がいいよということなんだろうなと独自解釈してやっておきます。もう少しね、説明書詳しく書いておいてほしいところですね。七色ガンプラグ。さあそれではテストプリントやっていきましょう。フィラメントホルダーにフィラメントを通してセンサーですね、フィラメントセンサーを通った後、エクストルーダーの上まで持っていったらレバーを倒しながら手で送り込んでフィラメントの方をできるだけ奥まで差し込んでください。その後電源を入れてプリペアですね、準備というボタンを押した後インアウト、インアウトを押したらノズルテンプね、ノズルの温度をタッチして温度を調整、温度が上がったらインのボタンを押して何ミリ押し進めるかを選べば、こんな感じでフィラメントが先端からムニュッと出てきますね。これが出てくれば準備 OK です。ではプリントですね。 SD カードを差し込んだ後プリントをタッチ、プリントしたいモデルを選択してスタートボタンですね。もうこれだけです。ここまでの準備に、まあ初めてだったら若干手間どうかもしれません。特にね、レベリングがうまくいかないことはないんだけど、どこまでやっていいのかがわからないっていう状況になりがちなので、そこだけ気をつけていただければ問題ないかなと思います。慣れてしまえば、組み立てからこのテストプリントまで1時間かからないぐらいですね。非常に簡単に組み立てもセッティングもできるようになっております。さあ、本体の動作なんですけども、やはりね、動作に関してはかなり早いです。ただ、高速で動かしていないんですよ、今回ね。精度の方も見たいので、通常速度で動かしてこれぐらいですね。このサイズのモデルがだいたい40分弱、30分台でできます。七色ガンプラグ。はい、そんなわけで暖房を3つ出してみました。まあ、これが一番粗いやつね、標準設定 0.2。
動画でどう見えてるかっていうのは微妙なところではあるんですけども、どうも、まあ、仕上がり具合としてはエンダー3系とそれほど大きな差はないかなと、そういったところですね。今回ちょっとあえてね、大きめのモデルで段差分かりやすくしたんですけど、やっぱりね、これフィラメントが白だとすごく分かりにくいんですよね。で、我々が模型用途で使用する場合に何を気にしてるかっていうと、このね、積層高ですよ。特に平面部分の積層高、これがどれぐらい出るかなんですけど、まあ、こちら細かくして 0.1、 ただし設定は標準設定ね、 0.1 の最適化されたスタンダード設定で作ってるんですけど、じゃあ 0.2 と 0.1 でどれぐらい差が出るかっていうと、まあほとんどないんですよ。ほとんどないんですよね。でこちらはね、さらに設定を詰めたものです。 0.08 で、私がこの間作ったね、ギガンティックアームの設定に近いものを、まあ、あれは印刷してる機種が違うんでぴったり同じにはならないんですけど、近いものをこのクリアリティスライサーに設定して出力してみたんですよ。まあ確かに手触りでいくと、この積層根かなり段差が小さくなっていると思うんですけど、それでも 100% 満足のいくものが出ているかというと、そこまではいかないというのが、すごくね、この FDM タイプのプリンターとしては高速で精度も高くて、またこのフレームのね、安定感、こういったものも非常にあるんで、良くなってきてるんですよ。すごく良くなってきてるんですけども、進化の方向性として、 FDM タイプのプリンターは進化の方向性として、やっぱ光造形ほど造形の精密さ、造形の美しさに主眼を置いて進んできてるんじゃないんだろうなとは思うんですよね。それよりも安定して失敗せずに出力できるというのと、速度、まあ、速度もね、 FDM プリンターの弱点だって言われてましたから、そのあたりにかなり進化の方向性が振られているんじゃないかなと、そんな風に思います。で、大型機なので大きいものをどうプリントするわけですね。やっぱりね、目的としては大きいものをプリントするんであれば、今までのエンダー3系統に比べて非常にアドバンテージがあります。ただ 220×220×280 なので、大型のプリンターとしてはややビルドプレートの面積小さいかなと、そんなイメージですね。まあ、小さい、ちょっと小さくなる代わりに高速で安定感がいい、そんな感じにまとめることができるんじゃないかなと思います。ぜひともね、今後技術の革新でね、 FDM プリンター、 FDM プリンターでできればね、私は模型をもっとね作りたいんですよ。でネックになるのは、先ほども言いましたけども、積層庫、平面方向、 XY 方向ね、これに関してはかなり納得のいくものが出るようになってきてます。あとは Z 方向ですね、やはり積層、この積層のこの段差を少しでも減らすような何かしらの工夫が今後の機種に導入されてくれば、もっとね、私としては光造形も使うんですけど、大きい部品に関してはどうしても光造形はレジンで重たくなるんで、この軽い FDM、 なんか空洞なんでね、軽い FDM で出力したいんですよね。そっちの方向へシフトした機種がいずれ出てくれるといいなと、そんな風に思います。もちろんね、昔のものに比べたらめっちゃ綺麗になってるんですよ。めちゃめちゃ綺麗になってるんですよ。ただ比較対象が解像度においては進化の早い 4K だとか、今の 6K、8K っていうのが出てきてますんで、光造形のプリンターとどうしても比べてしまうんで、そのあたりは不利な点ですね。そのあたりのデメリット、メリット、デメリットしっかり分かった上で、私としては模型用途であれば光造形と FDM と両方組み合わせて使うのが一番有効だと思っています。その中でも私は今まで使ってきた機種はいわゆる小型モデルだったので、大きいものの印刷がすごく不利だったんですが、このエンダー5を手に入れたことでそのあたりの問題はクリアできてくると思います。あとは例えばもっとね、なんて言うんでしょう、段差の出にくいフィラメントだとか設定だとか、そのあたりを突き詰めて今後使っていこうかなと思います。お値段の方とね相談して
何せ8万円台っていうことで、決してお安い機種ではないんですよ。お手軽な機種ではないんですけど、エンダー3系統と比較して大きいものを印刷する、また温度の高いフィラメント印刷する予定があるのであれば、間違いなくおすすめできると思いますので、その際にはね、ぜひこちらの方も機種も検討候補に入れていただければいいかなと思います。もちろん以前紹介させていただいたソニックパッドも使えます。ソニックパッドを接続すればさらに高速で高安定性の高いプリントができるようになりますので、そちらもね含めてご検討いただければなと思います。そんなわけで今回はエンダー 5S1 テストさせていただきました。最後までご視聴ありがとうございました。